皆さんこんにちは、るりこです。ただいま私は東京の等々力渓谷という自然豊かなところにおります。今日はですね、るりこの休日というわけでドルチェビータな旅を今日したいと思います。はい、ドルチェビータってなんやねんっていう感じだと思うんですけど、ドルチェビータはイタリア語で甘い生活という意味があるらしく、ゆっくり自分の人生を楽しみながら生きていきましょうっていう意味みたいです。というコンセプトもあって、まず最初は今ね、等々力渓谷にいるんですけど、ここまではとあるバイクで来ています。また後ほど紹介します。はい、というわけで今回私が等々力まで乗ってきたのがこちらのベスパプリマベーラ S150 アボルジェントベージュです。はい、こちらはですね、新しい新色のカラーで、この上品なねベージュ、はい、こちらはアボルジェンテっていうのが包み込むようなっていう意味があるそうなんですけど、こんな優しい色合いのベージュにポイントでですね、私の大好きなこの紺色が入っています。こういうモールだったり足元も紺色が入っていたりとかですね、このシートのステッチが青だったり、イタリアらしいおしゃれな感じがあります。あとはね、この肩持ちのホイール部分も紺色です。いや本当に上品です。私にぴったりだ。はい、というわけで今日はこちらのベスパと一緒にドルチェビータの休日を過ごしたいと思います。行ってきます。 6点何点満点中ですか？ドルチェドルチェビータビータ、うんうん、ドルチェビータオッケーオッケー。はい、それでは東京ツーリング開始していきます。ちょうど今日ね、節分の日みたいでお寺が盛り上がっております。先ほどの等々力渓谷の中にですね、お寺も入っていて、あ、都内にこんな場所あるんだってすごいびっくりしました。普段都内来ないからな。今日はね、ピアッチオのイタリア人の方も一緒に同行していただいているので、ところどころに出てくるイタリア語をですね、ちょっと発音よくいきたいなと思ってます。イタリア語が難しくって何回聞いても忘れちゃうし、もう現に今ね忘れちゃった。なんだっけ。さあ、まずはですね、もうまずはっていうか、もうお昼なんでお昼ご飯向かってます。そこもね、どうやらイタリア関係のお店みたいですよ。プロモーションで食べたらミシュランさん、ミシュランはい、ではご飯食べたらですね、なんかすぐ近くにすごいイタリアの街並みのような場所があるらしいので、今そちらに向かってみます。お、ここかな、イタリアっぽい、かわいい。ベネツィアっていうイタリアの街並みみたいです。ディズニーみたい。ゴンドラ、ゴンドラじゃない、ゴンドラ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 。すごい写真撮ってる人めっちゃいますね。これはなんかお店がいっぱいあるところみたいな感じなんですか？あ、へえ。ベネツィアラビータ、ラビータ、はい。ラビータの意味は何ですか？ラビータは生活、人生、人生、へえ。
人生、人生ラビータ。はい、ではラビータを出て次の目的地に向かいましょう。すごいな、ああいうところがあるんだね。もうひっきりなしに若い女の子がやってきてはみんなこう楽しそうに写真撮ってました。なんかそういう映えスポットなのかな。ちょっとこうディズニーランドにいるかのような非日常感を味わえるラビータでした。坂もぐいぐい登ってくれるし、軽いし、取り回し楽だし、やっぱスクーター1台欲しいな。買い物とかちょちょって行けちゃうもんな。置き場所があったらもう1台はスクーターベスパが欲しいです。なんかお寺っぽいものを見つけました。もうここですね。ここでちょっとルリコさんが豆知識をお願いしますね。今日は何の日ですか。いっぱい豆が上から降ってくるようなグラフィックもお願いします。そんなことできない。そんな高度な技ないです。そう、日本では2月3日は節分の日っていうのがあって、鬼を豆で追い払うんですよ。こうやって今の投げた振りして、はい、後で豆できるかな。自分で編集するんだけどな。鬼鬼じゃない。鬼ルリコ鬼じゃない。仲良くなれ、語彙力良くなりますように。さあ続きまして最後の目的地ですね。次もイタリアンな場所に向かっております。今日は和洋折衷ですね。ほんと人生の甘いとこだけ吸ってるような感じです。ではいただきます。すごいコップがまずおしゃれ。おいしい。ナッツの味がする。期間限定でピスタチオがおすすめらしいんですけど、おいしい。はい、というわけで今日はですね、ベスパと一緒にドルチェビータな一日を過ごさせていただきました。だいぶゆっくり過ごせたのでリフレッシュになりました。やっぱりこういう都内のね、おしゃれなお店とか行くにもベスパはぴったりだなと思ってます。ぜひ皆さんもドルチェビータな生活を送ってみてください。では最後までご視聴ありがとうございました。バイバーイ。Or just because I love my life with you.